一つのメルヘン。秋の夜は、遥かの彼方に、小石ばかりの河原があって、それに日は、さらさらと、さらさらと差しているのでありました。日といっても、まるで珪石か何かのようで、非常な個体の粉末のようで、さればこそ、さらさらと、かすかな音を立ててもいるのでした。さて小石の上に、今しも一つの蝶が止まり、淡い、それでいて、くっきりとした影を落としているのでした。やがてその蝶が見えなくなると、いつの間にか、今まで流れてもいなかった川床に、水は、さらさらと、さらさらと、流れているのでありました。